今日の動画はこんなお話。7セグメント LED を使って電子サイコロを作ります。今日使うのはアルデュイノウの R4 の Wi-Fi バージョン、ブレッドボード、7セグメント LED、 タクトスイッチ、10キロオームの抵抗、そしてジャンパーワイヤーを適量。これらを使って電子サイコロを作ります。7セグメント LED は LED を使ったデジタルの表示器です。各セグメントに LED が仕込まれていて、そのセグメントを組み合わせることでデジタルの数字を表現します。1ピンから10ピンまであり、どのセグメントの LED とつながっているのかは図の通りです。ちなみに今回使う7セグメント LED は仮想度顧問なので、すべての LED の仮想度側が3ピンまたは8ピンに集約されています。7セグメント LED に限らず、 Arduino で LED を使う時の注意点として定格電流があります。 Arduino Uno R4 の場合は各 IO ポートからは 8mA までしか流せません。余裕を見て電流はその半分の 4mA 以下にすれば良いのですが、経験上そんなに電流を流さなくても LED は十分に光ります。なので抵抗には大きめの10キロオームを使うことにしました。カメラでは少し分かりにくいかもしれませんが、目視では十分に光っています。電流の計算はこんな感じです。一時停止してゆっくりご覧ください。さて、今回作る電子サイコロの配線図はこんな感じです。この時各セグメントの LED をそれぞれ Arduino の何ピンにつないだかをメモっておくと、プログラミングが格段にやりやすくなります。この動画の例で言えば次の通りになります。そして完成した回路がこちらです。狭いブレッドボードで少し無理をしているので、皆さんはもう少し広いブレッドボードを使ってみてください。それでは早速プログラミングをしていきましょう。今回作るプログラムは前回ご紹介した電子サイコロの動画とほぼ同じなので、ここでは簡単にご紹介します。まずはじめに各セグメントを光らせるピンを定義します。ここで先ほどのメモが役に立ちます。そして図のように2つのワイル文を用意して、スイッチが押されるたびにワイル文を行ったり来たりするプログラムを作ります。前回との違いはこの LED を点灯する部分です。例えば出目が1だったら B と C のセグメントが光るように対応するピンにハイをセットします。出目が2だったら A、B、D、E、G に、同じように出目が3だったら A、B、C、D、G にハイをセットします。出目が4、5、6の時も全く同じで、出目に対応したセグメントを光らせます。前回との違いはこれくらいで、他はすべて同じになります。作ったプログラムを動画ですべてお見せするのは難しいので、ソースコードの詳細は概要欄をご確認ください。では早速このプログラムを Arduino に書き込んでみると、はい、ボタンを押すとランダムに数字が表示され、もう一度押すと出目が決定する、そんな電子サイコロが完成しました。ということで今日の動画は7セグメント LED を使って電子サイコロを作るでした。今回はデジタルの数字を表示しましたが、光るセグメントの組み合わせを工夫すればいくつかのアルファベットを表示することもできます。ぜひチャレンジしてみてください。それではまた次回。さよなら。